さあ、それでは1年ぶりに課金というものをしてみました。もう負けた気持ちしかないです。いやー、ショックですね。こんだけやっても、まあかなりジュエル集めもこまめにやってきましたし、ゲームもね、きっちりノルマ達成して、でやってきたんですけども、限定選手が、まあ、スカウトもうまく回してるつもりなんですけど、とにかく出たことがないと。で、それこそスカウトの回し方としては、もうこれだっていう回のみにね、それまで貯めて、で、まあ、イベントも毎回できる限り、まあ、サザン9以外ですね、僕はサザン9が一番、しんどいので参加してなかったんですけど、いやー、限定が出なかったんですよ。結局、まあ、ほぼほぼ半年ずっとですかね、野村健次郎さん以降なので、まあ、今回確定ということなんでね、侍ジャパンも本当にいい選手が出てほしいです。このためにね、思い切ったので1年間耐えてきたんですけど、やっぱりもうさすがに誰か来てくれないとしんどい投手で、もうとにかく投手が欲しいなというところです。いやー、厳しいなー。さあ、SS レア1枚確定、初夢侍ジャパンリバイバルメガボックスということで、1枚期間限定パックが入っております。確定ですね。それから期間限定パック6パック、ブラックパック4パックということで、まだブラック入れてくるか。いや、もう心が負けているので、ここでいい選手せめて出てくれへんかな。今年はやっぱり一つ目標としては、その阪神自球団っていうのをね、やりたいなって心のどこかで思ってるんですけど、 S が出た。さっき SS 出てあかんかったからな。割れましたからね、さっきは。ブラックパックで。で、期間限定で S すら出えへんというようなことがあったんですけども。いやー、頼むよ、本当に。え、ここで割れる？これはすごい。これはすごい。まあまあまあ、先発の柱が1個できましたね、奥川くん。ノーマルでもむちゃくちゃ強いですからね。おい、その読み込みやめてくれ。これ前回のメガボックス開封でも言ったんですけど、読み込みが入ると出ないんですよね。いやー、疲弊してます、心が。本当に。わ、汚い。S レア以上なら初夢侍ジャパンということで、先ほどはこれ6パック開けて S すらなかったと。割れてくれてもええんやで。厳しい。でも奥川くん出たん大きいなー。かなり気持ちは楽になりましたよ、奥川くんでね。試合の回し方がまだ変わってくるから。いやー、もう嫌やなー。2パック3パック目今。もう分からへん。あ、マー君出た。S か。S のマー君今使えんのかなー。いや、ほんまに割れてくれてもいいんですよ、もう1パックくらい。おー、平。もうせめて阪神の選手出てほしいな、これやったら。自球団にね、後々なった時に使えるから。あー、もう、そういうことではないんやけどな。ありがたいんですよ。ありがたいんですけど、時期過ぎてんねん。もうソウル値は高くなれへんから。お、割れた。これは大きい。うわ。野村健次郎出て、次また坂本出て、ショートがすごいな。いや、これ本当にありがたい。ありがたい。投手ください。投手。これ、坂本出るんちゃう？そういうことじゃない？
いや、もう本当に投手、先発でも中継ぎでもいいので、投手を。マジかー。なんでやねん。いや、投手なんですよ。投手なんですよ。それはそうなんやけど、唯一しんどいって言ってたピッチャー出たな。いやー、投手やけど、投手やけど、ノーマルと変わらない。まあ、球持ちは違うけどね。SS 今回でも、ありがとう。坂本出てくれたも大きいし、奥川も大きいな。岩崎ですね。まあ、うん、変化球ないからね。変化球ないのに球遅いからね。いやー、もう一回引くか、もう今回の分。確定ではないですけどね。やらん方がええかな。次のやつはね、確定とかの特にないですからね、この3パック目はね。あ、あと2ボックス購入で侍ジャパン確定って書き方、そんなんやったっけ？ 2、246、あ、2引いて、え、あと1ボックスじゃないですか？じゃあ、次4で確定でしょう。なんで2ボックスなんだろう。1、2、これ3ボックス目でしょ？あれ？おかしくない？表記。1回目がこれでしょ？上のやつでしょ？で、2回目で確定が出たから、次3回目が出なくて、4回目で確定やから、あと1ボックスじゃないんかな？あ、違うか。これを引いたら2が1になるのか。もうすいません。わからなくなってきた。いやー、もう先発中継ぎそうですね。もうちょっと確実なところが欲しかったな。メガボックス開封。もう一回引くかな。これなんですよね。146キロのストレート。まあ、球持ち A はもちろんすごいんですけど、146であるというところと、変化球見ていただくと、カット、スラーブ、サークルチェンジで、裏もスラーブなんですよ。よくわからないですけど、これスラーブが2球種あるということで。まあ、このスラーブは多分、魔球で、ピンチになれば S になってくると。で、背負わない男でストレートが上がってくる。なあ、まあ、制球系をつけて、制球を A にするっていうところになるのかな。か、まあ、スラーブを強化してしまうかですね、最初からね。いやこれ多分意見分かれると思うんですね。いいよっていう人ももちろんいると思うし、いや、まあ、打てるわって、何分横の変化カットですからね。カット、サークルチェンジって読みやすいから、そうなってくると、スラーブかストレートで待つことになるんで、かなりまあ打ちやすい部類に入るんじゃないかなと思います。昔、球持ち全盛期の時代はね、もうちょっとストレートだけでも抑えれたんですけど、さあ、どうしようかな。で、でもまあ、ありがたいの、坂本の登場で、坂本さんが、登場したということで、クリーンアップは安泰かなと思います。ただ、このポジションいるので、すでに今。ちょっとここが僕にとっては、スタメンの組み方が難しくなるのかなと思うんですけども。いやー、正月しんどいですね、今年の正月は。いやー、ご視聴ありがとうございました。なんとかね、総打ち上げて、頑張っていきたいなと思います。
アトリエ造形の王様ではたくさんのジャンルの動画を日々投稿しています。ゲーム実況、工房のグッズや作品紹介、配信者さんとのコラボ実況、ガンプラリペイント動画、技能検定、技能五輪解説、レトロゲーム実況、イラスト動画、ラジオ動画、ガチャ動画、個展の様子など人気作家になりたくて必死にあがいています。どれか一つでも興味を持っていただけたらぜひチャンネル登録よろしくお願いします。きっと興味のないジャンルの動画もたくさん上がります。それぞれ再生リストから見やすくしているので、登録後は通知を切っていただいて忘れるギリギリ寸前ぐらいにまた見ていただけたら嬉しいです。それぞれが見たい時に見たいものを。